どうも、底辺アクアリスト黄昏です。皆さん、今年はアクアリウムに関するお買い物はどれくらいされましたでしょうか？自分は数えきれないほどしており、振り返るのも大変なくらいです。そんな中でも、これは買ってよかったと思う製品がいくつかあります。というわけで今回は、毎年恒例、2022年買ってよかったアクア用品ランキングトップ5を紹介していきます。アクアリウム歴3年目にもなると、大体買うものが固定化され、目新しいものにはなかなか巡り合わないため、選ぶのも大変だったんですが、その中でもえりすぐりのものを紹介していく所存です。毎年選定に悩むこの企画なんですが、今年はちょっと方向性を変えます。今までの買ってよかったランキングを振り返ると、廃盤になったものや実店舗でしか買えないものもピックアップされており、せっかくおすすめしているのに視聴者さんが気軽に買えないものが多かった印象がありました。今年もそういった類の製品で買ってよかったものには ADA の水槽やプロレイザー、個人輸入した RGB ライト A430 などが挙げられます。当初はこっちをチョイスしようかと思ったんですが、あまりにも皆さんの買い物の参考にならないので除外することに。視聴者さんが気軽に買えないものをランキングに入れすぎるのもなんか違うなぁと。買ってよかったものランキングなんだから、もっと参考になるチョイスをしないといけないと思い直したわけですね。今回はそういった入手しづらい製品は省き、リーズナブルでネットでも気軽に買えるものの中で絞ってランキングを制作しました。ただ一切妥協はせず、本当に買ってよかったものを選んでいるので、今年のランキングは見ている皆さん全員に参考にしてもらえるラインナップになっています。ちなみにランキングに載せたものはすべて概要欄にリンクを貼っておきますので、気になった方はチェック。動画で紹介していない製品もいくつか出しているので、ぜひ最後まで見てやってください。それでは早速やっていきます。まずは第5位。CO2 拡散機アンビリーバブル2タイニー。価格はチャーム本店で1320円。こちらはタイムストップから販売されている CO2 拡散機です。このアンビリーバブルシリーズは CO2 ディフューザーの中では超メジャーな製品なので、知ってる人は多いのではないでしょうか。ただ種類が多すぎてどれを選んでいいか迷っちゃいますよね。このアンビリーバブル2タイニーに関しては、小型水槽で使用を検討している方に特におすすめの商品です。それはなぜかというと、このアンビリーバブル2タイニー、他のディフューザーに比べて圧倒的にサイズが小さいんです。見てもらったらわかる通り、他のディフューザーよりも二回りくらいサイズが小さくなってます。ディフューザーはあまり目立たせたくない方が多いと思いますし、見えてもかっこいい ADA のようなガラス製のディフューザーは高額で手が出しづらいです。このアンビリーバブル2タイニーは安価で目立たないといういいことずくめの製品で、小型水槽にはぴったり。製品の性能に関しても定評のあるアンビリーバブルシリーズなので抜かりはありません。拡散面が小さいから細かい気泡が出るのか心配な方も安心して使用することができます。このように粒の小さい気泡がふわっと水槽内に漂って、視覚的にも CO2 の溶解度的にも最高な仕上がりになっております。おまけにこのアンビリーバブル2タイニーは目立たないを極限に極めており、配線もクリアで硬い素材を使用しています。通常ディフューザーにはエアチューブをかませないといけないため、水槽内ではチューブが白くなって目立っちゃうことが多いですよね。そこを透明度の高い細めのパイプにすることで存在感を極限まで排除してます。キスゴムも付属しているのでがっちり固定もできて素晴らしいです。拡散面が狭いから目詰まりが怖いという方もいると思いますが、自分の環境ではノーメンテナンスで半年使用しても細かい気泡を出してくれています。というわけで、目立たなくて安価なディフューザーをお探しの方には超おすすめな CO2 拡散機です。続いて第4位の紹介に移ります。第4位、ユマクリア。価格はチャーム本店で1300円。こちらはいろんな方が動画で紹介されている
寿工芸が発売している油膜取り機です。ちなみに編集時現在は Amazon で932円と破格になっているので、買うなら Amazon の方がいいと思います。この油膜リアはその名の通り油膜を除去してくれる製品で、これさえあれば油膜に悩むことはありません。コンセントに挿すことで起動し、即座に汚い油膜を消し去ってくれます。吸い込む場所にはオレンジ色のパーツが付属しており、小型魚などが誤って吸われないように対策がされているのも好印象。見ての通りガンガン油膜を吸い取ってくれます。構造はとてもシンプルで、下段にはモーターがあり、その上にはゴミをこし取る粗めのスポンジが入っています。吸い込むパーツはフロート機能があるため、水位に合わせて高さが自動で調整されるようになってます。正直こういった製品はこれくらいシンプルな方がいいです。いろいろ機能があったり、パーツが複雑化すると手入れも大変ですし、故障率も跳ね上がるので、個人的にはあまり好きではありません。自分の使用方法としては、油膜がひどくなってきた水槽に設置し、数十分稼働させた後、綺麗になったら外すという感じで常時設置はしていないです。このスリットがオレンジ色じゃなければという意見が散見されますが、都度使うスタイルなら全く気になりません。スイッチもいちいちボタンを押す手間やパーツが増えて故障確率と価格が上がることを考えるとなくしてよかったです。こんな感じで不要な機能を一切排除し、お世辞にもスタイリッシュじゃないことでコストを削減してくれるのが消費者としては嬉しいですね。俺は油膜しか取らないんだという武骨さを感じさせてくれます。油膜リアが油膜を吸い取っているところを見ると、日頃のストレスを発散させてくれるので、常に水槽内につけておくのではなく、自分のようにその都度取るスタイルで視覚的にも楽しんでもらえると嬉しいです。続いて第3位を紹介します。第3位、水ごとネット S。価格はチャーム本店で536円。こちらは京林から販売されている名前の通り水ごとすくうことができるネットです。下が防水布になっていることで水ごと生態をすくえる画期的なアイテム。使える場面としては、ベタなどのヒレが長い生態やデリケートな生態を移動させたり、水槽メンテナンス時に避難させるときに使えます。個人的一押し使用場面は、導入時などの生態にストレスがかかっているときにできるだけ刺激を与えないようにしたいときや、網で怪我をしやすい稚魚を移動させるときに使うのがおすすめです。ネットとしてはちょっとお高めですが、作りもしっかりしており、防水布が黒になっているため、生態を救えたかどうかが視認しやすいです。また、全面防水布ではなく、上部分は普通のメッシュ生地なので、生態を捕まえるのも簡単になってます。ただ、レイアウト水槽で動きの素早い生態を捕獲するのは、水の抵抗を受けやすいこのネットでは不向きなので、おとなしく普通のものを使いましょう。正直、そんなにビュンビュン動ける生態なら、このネットで捕獲する意味もないですしね。これを一つ常備しておけば、調子の悪い生態を隔離水槽に移すときなど、粘膜を傷つけたくないときにも気兼ねなく移動することができます。名前までシンプルな製品ですが、様々な場面で活躍できる万能ネットなので、まだ持っていない方はいざというときに使えるように買っておきましょう。続いて第2位の紹介に移ります。第2位、高性能活性炭ブラックホール。価格はチャーム本店で450円。こちらは京林から発売されている高性能活性炭です。正直だいぶメジャーな製品なんで知らない人はいないと思いますが、その性能の凄さを実感したことがある人はあまりいないのではないでしょうか。以前動画で紹介したんですが、その圧倒的アク抜き性能は他の活性炭を凌駕します。どれくらいすごいのかは概要欄に検証した動画のリンクを貼っておきますので見てみてください。このブラックホールはその名の通り高性能な活性炭で、効果自体は他の活性炭と同じです。
特別に水質を良くしたりすることはなく、ただただ活性炭本来の効果を突き詰めたといった感じですね。このブラックホールが高性能だと言われるゆえんは、その多孔質さにあり、水中内の黄ばみ成分やアクをキャッチするためのマクロな穴がとても大きくなっているため、他の製品では対処しきれないような汚れも立ちどころにクリアにしてくれます。アクがすごいことに定評がある ADA のホーンウッドも、このブラックホールを入れたことで超クリアな水に仕上げてくれました。1ヶ月以上せっせと熱湯や重曹を使ってアク抜きしてたのがバカらしくなるレベルで綺麗にしてくれるのはやばいです。正直このブラックホールさえあれば、流木は沈下処理さえしておけば工場的にアクは抜いてくれるので、面倒なアク抜きは必要なくなります。感覚的には水槽内でレイアウトに使いつつアク抜きをする感じですね。ただ規定量では対処しきれないくらい強いアクを出す流木もあるので、その際は規定量は気にせず、水が透明になる量のブラックホールをフィルター内に入れておきましょう。どれくらいの量でアクを恒常的に取ってくれるようになるかはわからないので、個人的には830円で買えるお得用のブラックホールを買うことをお勧めします。流木のアクだけでなく黄ばみや白濁りにも効果を発揮するので、そういった現象に悩まされている方には超おすすめです。水がクリアになった水槽を見るのは、それだけでアクアリウムのモチベがめっちゃ上がるので、ぜひ体感してみてください。それでは栄えある第1位の紹介をしていきます。2022年買ってよかったものランキング第1位は上畑液状接着剤&補助剤です。価格はチャーム本店で784円。ちなみに補助剤単体では370円。液状接着剤単体では430円です。こちらは今年になって使い始めたレイアウト素材同士をくっつけるための接着剤です。補助剤と液状接着剤が別々になっており、この2つを組み合わせることで異なる材質の素材同士もガッチガチにくっつけることが可能です。この接着剤はマジで画期的で、レイアウト水槽をしようと思っている方には必須アイテムレベルで重要になってきます。今まで表面のゴツゴツした石や素材同士の接着面積が狭い枝状の流木を組み合わせる場合、強固にくっつけるのは至難の業になっていました。液状接着剤だと隙間を埋められませんし、ジェル状だと接着強度が心もとない。また、シリコンシーラントは目立つし、初心者にはハードルが高いです。そんな問題すべてを解決してくれるのがこの上畑の接着剤で、補助剤を好きな大きさにちぎってくっつけたいところの隙間に入れ込み、接着剤を流し入れることでガチガチに固定することができます。どういう原理でそうなるのかはよくわかっていませんが、とにかくこの柔らかい補助剤が接着剤を流し込むと煙が出た後固まってくれるんです。こうやって補助剤をかませることで隙間が空いてても補助剤で埋めれますし、接地面を広くすることができます。そのおかげでゴツゴツの石同士や流木同士、果ては石と流木を組み合わせることも可能になりました。正直この接着剤がなければまだ動画にはしていないレイアウト水槽も作ることはできなかったです。それだけ優れている接着剤だということを強調したいですね。おまけに補助剤の色はグレーとベージュ、モスグリーンの3種類があり、素材の色に合わせて目立たない色を選ぶことができます。繊細なレイアウトでは接着面を目立たせたくないと思うので、こういった選択肢があるのはありがたいです。今までできなかった立体的な石組みや奥行き感のある縦に伸びたレイアウトなども簡単に作れるので、これ一つでレイアウトの幅が広がるの間違いなしです。だいたい奥行きを出すためには素材の高さを稼がないといけないわけですが、慣れてない人がレイアウトすると崩壊するのが怖いですよね。上手な方は接着しなくてもバランスが取れるようにレイアウトしていくんでしょうけど、慣れてない場合は地震が来たりメンテナンス時に手が当たって崩れたりする可能性は大いにあります。石なんて崩落して水槽の壁面にぶち当たったら水槽割れますからね。
自分はメンテナンス時に手が当たってレイアウトが崩れるのが極端に嫌いなんで、この接着剤でガチガチに固定できるのは本当に助かる。そもそもバランスを考えながら自分の思った通りに石や流木を積み上げるスキルなんてないんで、そこのバランスをある程度無視してレイアウトをしていけるのは、レイアウト水槽を作るハードルをだいぶ下げてくれます。この製品の存在を知ってるか知っていないかで、レイアウト水槽の難易度は体感5、6倍違ってくると思います。水草レイアウトの人口を増やす立役者になれる製品だと思っているので、今後もご利用していく所存です。ただ、これを使うのにもある程度コツがいるので、そこら辺は慣れていきましょう。自分が言えることは、補助剤と接着剤はケチらず使おうということだけです。特に補助剤は一つかませるだけで満足せず、最低でも2箇所に分散してかませることをお勧めします。これだけでレイアウト後に外れるリスクがぐんと減ります。というわけでいかがだったでしょうか。今年購入した製品で皆さんに手に取ってもらいやすくて、なおかつ本気でおすすめできるものを厳選してお届けいたしました。ほぼ数百円、高くても1300円ということで、うまくまとめられたと思います。その中でも1位2位のブラックホールと接着剤はマジで激推しなんで、持ってない方はぜひ買ってみてください。今年も残りわずか、来年に向けてアクアリウムライフを楽しく過ごせるよう、このランキングを参考にお買い物していただければ幸いです。今後もこういったお役立ち情報を発信していくので、気になる方はチャンネル登録よろしくお願いします。というわけで今回はここまで。Twitter と Instagram もやっておりますので、そちらも見ていただけると嬉しいです。それではご視聴ありがとうございました。